サメ口から墨とはやはり噂通りのタコ野郎でしたねサメザメと泣かしてやるぜこのサメ野郎<ー>知ってる何をですかタコはサメを食うんだよ サメ肌がここまで大きくなったのは初めてですよ。喜び方も半端じゃありません今回はサメがタコを食うようですね。あのサメ肌とかいう刀。大食いで早食いだが、一度に食えるチャクラの量は、オガ六本分ねこれモデル、ビジュカシロ俺がいなければ。 にになってるとこだぜ生意気な工場そのご工場に感謝するありがとうこれだけのチャクラを消去を保ったままコントロールするとは <laughs> <laughs> これほどの量食い切れませんね <laughs> くれましたね私は相手が強ければ強いほどそれに比例して強くなる疲れることも倒れることもないだから尾を持たない美獣などと呼ばれていましてね水イトン大爆睡衆波 が長引きるか何ができるかとたうたは削り取られ弱っているがいうできるかというと、何ができるかというと、るかというるかかりいしたねきかがかと そう何度もただではチャクラやんねえよバカ野郎この野郎完璧な人中力と呼ばれただけはありますがこのサイズで一部だけを美人化するとは随分と苦しそうですね。 いいアイディアでしたが私の体に触れている以上チャクラはどんどんなくなっていきますよさせ水中でこいつには勝てねえよさっきのタコ足のやつでさらに警戒もしてやがるここは一旦逃げろまたラリアットでうまくタイミングを合わせてあれを使えこれは炭 目くらましやっぱりタコ野郎ですねチャクラもそろそろ底をつきそうですねがこのサメ肌と融合した私の体はチャクラを肌で感じと蜂にもあっけなかったですね